けよ。あれ、ハセオ、こんなとこで何してるんだ？ハセオはアリーナによく来るの？参加したことはあるの？いや、参加したことはない。本当に？あの死の恐怖が？PKK とアリーナバトルは関係ないでしょう。観客の見せ物になってランク稼ぐなんて俺の性に合わねえし。アリーナはね、 PK とも無関係じゃない。 PK と？悪質な PK の横行に頭を悩ませた CC 社は PC 同士の戦闘の場を公に設けたんだ。アリーナの存在によってザ・ワールドのモラルの安定を図ったんだね。結局柄の悪い PC のたまり場みたいになっちゃったけどね。そんな経緯があったのか。ハセオ、もう少しザ・ワールドのいろんな面を知った方がいいぞ。アリーナには高魔級、壁星級、龍拳級っていう3つのクラスがあるんだ。最初に挑戦するのは高魔級のクラスかな。お前らがアリーナ好きとは意外だな。そんなに来るわけじゃないよ。ただ今日は、そろそろ始まるんじゃないか。行こう。始まるって？今日は高魔級のチャンピオンが出場するタイトルマッチがあるんだ。チャンピオン？彼は変わり者だからトーナメントの防衛戦以外じゃめったに戦わないんだ。ラッキーだったね、ハセオ。戦うことに魅せられ、勝つ快感に酔いしれた男たち。その凶暴なまでの雄たけびが聞こえるか。チャンピオンの座をかけた男たちの伝説を語ろう。高魔級タイトルマッチの幕開けだ。いよいよチャンピオンのタイトルマッチが始まるよ。何人もの挑戦者をひれ伏してきたその剛腕が天高く突き上げられる。大観衆の視線は俺たちのものだ。さすが、あいつらが挑戦者か。ただでかいだけじゃ。まさか彼らは最近メキメキ腕を上げてきた人気急上昇中の新鋭ランカーだよ。来たあいつがチャンピオン？そう、彼が連戦連勝のチャンピオン、エンデュランスだ。エンデュランス。やっぱエン様最高やな。おい、ちょっと待てよ。おかしくないか？ハセオ、どうしたの？なんで相手は3人なのにチャンピオンは1人なんだ？そこがエンデュランスのすごいところなんだ。彼は今までアリーナの戦いで一度もパーティーを組んだことがないのさ。そんなのありなのか？アリーナ規定にはリーダー1人を含む最大3人パーティーでの参加が可能とある。1人で参加しちゃいけないなんて決まりはないんだよ。普通はやらないよな、不利なだけだもの。はん、始まるぞ。なんだよ、逃げてるばっかりじゃねえか。エンデュランスの戦い方はいつもこうなんだ。まずは相手に攻撃させるのさ。何かを見極めるみたいに。んなこと言ったって攻撃しなきゃ勝てないだろ。やっちまえ。つまらないな。
こんな戦いでは彼女が退屈してしまうよ。消えてくれ。君たちはみんな醜いただの人形だ。何？チャピオン、今何やったの？瞬殺？あんなスキル、あるんだ。すごかったね。っていうか、途中から全然わけわからんって感じ。あれが上級者の戦い方なんだよね、きっと。長谷尾はさすがだな。ちゃんとわかってたみたいだし。そうなの？あんなもん。ん？あんなもんは戦いじゃねえよ。へ？帰る。ちょっと待っておくれよ。エンデュランスは非分使いなのか。非分使いがアイダと一緒にいた。なんでだ。エンデュランスが非分使いだと GU の連中は知ってるのか。聞けないよな、今は。あ、オーバン。やあ、ハセオ。やあじゃねえよ。オーバン、訳を聞かせてくれ。こっちはあんたのおかげで散々な目にあったんだからな。トライエッジ、倒せなかったか。どうやらもっと強い力がないと奴には勝てないようだ。チキショ、このままじゃ。アリーナでエンデュランスの戦いを見ただろう。ああ、あいつは一体何者なんだ。奴は満たされない思いを追い続けるもの。満たされない。ある意味においてお前と同じだ。しかし奴はお前に足りないものを持っている。なんだよそれ。その答えはお前が一番よく知っているはずだ。俺は
いつだって待っている。お前が。俺が。いや、なんだよ。また会おう、ハセオ。って、おい待てよ、オーバン。ちょっとあんた、こんなとこで何してんねん。お前は、お前こそこんなとこで何してんだ。慣れ慣れしく話しかけんといて。誰よあんた。サクはお姉ちゃんだよ。この PC 昨日までサクが使ってた。ああ、姉ちゃんの方か。なんや、人の顔ジロジロ見て気色は。あ、わかった。あんたもエン様目当てやろ。ダメ、許さへんよ。エン様はうちと赤い糸でつながってるんやから。エン様。おい、もう